話題の参考書、動画でわかる英文法読解入門編。じゃあ、ね、特徴をね話していきたいんです。で、英文もなるべく面白いもの、エクササイズ A のところは、で、エクササイズ B は、始まりました。マチェチャンネル。さあ、今回はですね、はい、話題の参考書、今ですね、乗りに乗っているという言い方からですけど、この本ですね、はい、大学入試 Basic Lecture 動画でわかる英文法読解入門編というですね、はい、こちらの参考書でございます。岡崎先生ですね、はい、僕と1ヶ月で攻略共通テストね、このリスニングを執筆された方ですけども、この英文解釈の参考書がすごく話題になっているので、そちらを紹介していきたいと思います。で、様々な特徴があるのと、まあ著者自身からのね情報をいただいておりますので、まだ他に出ていないこともちょっとね紹介していきたいかなと思います。で、この本なんですけども、構成としてはまずこのね英語の基本という風に、まあ品詞だったりとか文型に関する解説が載ってます。まあ句と節とかね、それぞれの品詞について基本解説があった後に、それぞれの文型ですね、こう見抜くっていうところを意識してるやつですね。動詞の後ろに置くやつね、 O なのか C なのかとか、 To do って取ってたら何の働きをしてるのかとか、 ING 何の働きをしてるのっていうですね、このいわゆる働きをきちんと区別する、見抜いていくんだよっていうのがコンセプトになってますね。 What って出てきたら何の What なの、 Who って出てきたら一体何の Who なの、 It is 何々 That ってなったらこれは一体何の構文なのとかっていうのを見抜くっていうのがポイントになってます。で、まあそれぞれのところに QR コードがあって、その QR コードを見ると動画が見れます。最初の章に関してはこう本当に本にあるのと同じ映像があって、そこにこう岡崎先生出てきて解説するっていう感じで、で、それぞれその後の章に関しては岡崎先生がこうやっていろいろ書き加えながら解説していくんですけど、こうアニメーション的にねポンポンとかね出てきたりするところもあるので、すごく見やすくなってますね。じゃあね、特徴をね話していきたいんですけども、まずですね、とにかくプロセスベースにこだわってるっていうのが特徴です。やっぱりですね、結構多くの本っていうのは結果ベースで書かれてる。例えば It is 形容詞 that SV だったらこれ It that 構文ですよとかっていうルールがまずあって、そのルールをこう解説していくっていうのではなく、こういう形が来ていて、じゃあどういう風に考えたらそれを見抜けるのかっていうプロセスを重視して書かれていますね。で、結果ベースって書かれているのって、まあ別に結構レベルの高い人、まあ偏差値50超えているんだったらまあいいんですよ。それでああこういうルールがあるんだからって、はあ、じゃあこうなるはずだよねっていう、まあ演繹的にこうやって出すことができるんですけど、なかなか基礎レベルの人ってそれ難しいんですよ。なんでそうなるのってなっちゃうので、そうではなく実際自分がその問題に直面した時にどうやってやっていくのかっていう、こうこうこうなんだからこうだよねっていう考え方、それが分かるので、もっと下のレベルの人たちでも分かることができる。あ、ただレベルの高い分も入ってますから、だからじゃあもう本当超下のレベルの人しか使えないのかって言ったらそんなことないです。結構レベルの高めの分も入ってますんで、上のレベルの人たちもまあ十分に噛み応えのあるものになってると思いますよ。で、英文もまあ生のものですねを選んで使ってる。なるべく面白いもの、まあ興味を持たせようとしてるなっていうのが分かると思います。で、実際コラムでは映画に出てきたやつですね、こうアニメとかね映画のセリフが載ってます。で、まあエクササイズ A のところは、まあ、よくこれ一体どっちなの、見抜かなきゃいけない強調構文なの、イットザットなのとかですね、ああいうのを見抜くよっていうですね、関係詞のザットなの、それとも接続詞のザットなのっていう、これはどっちなんだろう、これはどれなんだろうっていうですね、そこを重視して書かれてるっていうのが分かりますね。で、このタイプの本って最近はあんまり出てない気がしますね。昔は結構あった気がするんですけど、だまさにプロセスですよね。どうやったらこれが関係詞だと見抜けるのか、どうやったら接続詞だと見抜けるのかっていうのが分かるようになってますね。で、エクササイズ B は入試問題で、だこれはかなり難しいのも入ってますよ。だレベルがまあ高い、こういう時にやっぱりこのね動画っていうのが役立つって感じ。だどうしてもほら参考書がね苦手っていう人もいるわけですよ。字読むのがなかなか辛いよっていう人のまあ助けになってくれるっていう感じかな。もちろん参考書ですからね、これね。それやってどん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 積み重ねてって勉強していくっていうのが大事なんですけど、じゃそれで理解できるんだったらそこでやっていいと思うんですけど、まあ、どうしてもちょっとわからんなっていう時とかね役立つと思います。こう順番にやっててくれますかね。ここ S だよね、ここ V だよねってわかる、ここはこう就職だよねっていう、そのプロセスを動画だとちゃんと時系列で見ることができますからね。で、なんといってもですね、やっぱ特徴なんですけど、カラーなんですよ。で、カラーでいて値段を安くできるっていうのがまあ特徴なんですよね。見てください、この色ね、大量にっていうのもあるんですけどありますよね。このね、それぞれのこの S、V、O、C の色が違うんですよ。だから S は水色、 V がこのピンク色ですね。 D
で O が緑色で C がオレンジになってるんで、そういう風に分けられているので、どっからどこまでのね塊が S なのかとか、どっからどこまでが O なのかとか、どこからどこまでが C なのかっていうのが一目で分かるようになってます。やっぱこれがね今の技術なんですよ。これだけ色を使ってもね安くできるっていうね、すごい。解説中の重要なところは黄色で線が引かれてるんですよ。でもちろん並列もちゃんと分かるし、&をね並べてるので、括弧がついてて、こっからここまでが塊だよっていうのももちろん載ってます。これだけフルカラーでね色を使って、これでいてこのお値段ですから、昔では考えられないよね。これが名詞ですよっていうね、塊の名詞っていうのはこの三角括弧で、形容詞はこの四角ですよ、副詞はこの丸ですよっていう風にね括弧の使い方も書かれておりますね。まあ当然はい、動詞の原形、to不定詞、はい ng、過去分詞なんていう風にも載ってます。で、巻末にもですね、付録が載っていまして、覚えておきたい語彙表現、復習ための例文一覧で、個人的なこのね覚えておきたい表現のところも好きでですね、こういう意外な意味があるよみたいなのが載ってるんですね。注意すべき動詞とかって言ってね、 water には水をやるっていう意味がありますよとかね。で、その後に名詞足す to do の形に関してこういうのが取りますよっていうのとか、 doing を目的語に取るのはこんなのがありますよとかですね。いわゆるこの文法ごとにテキストが進んでいくわけではないので、読解のためですから、読解で使う文法なので、読解でこういうのに出くわした時にこうやって対策していくんだよっていうものなので、基本文法事項が終わった人向けのものですから、なんで付属として文法事項の復習というか、まあこの文法は絶対覚えておいた方がいいよっていうのがここに書いてあるっていう感じですね。まあだからまずは基本のね英文法を終わらせて、そこでこの本に取り組むっていうのがまあ理想の形ですね。何かしらまあ単元別のってあるじゃないですか、文型時制とかってあると思うんですけど、あれを終わらせた段階で、で読解ではこの文法事項っていうのがこういう風に使っていくんだよっていうね、本物の英文っていうのはその文法事項だけを載せてる英文なんていうのは存在しないわけですから、だから基礎知識をこういう風に使って読んでいくんだよっていうのが分かるようにできているわけですね。いや、すごいと思いますよ。そしてね、まあちょっとね、タイトルで気になった方もいらっしゃるんじゃないかと思うんですけど、読解入門編ってありますよね。これは続編出るでしょうってことなんですよ。もちろんね、売れなきゃ本ってね、出ないんですよ。だまだね、統治とか、受動体とか、接続詞なんかが出せるポイントがいろいろあるわけです。それが載ってないので、これ、皆さんが買っていただければ出るんですよ。だから、ぜひともね、これ買っていただいて、将来の受験生たちのために、高1生高2生は今のうちにやっておいてね、高2の時高3の時にぜひともこれのね続編が出ている状況にねしてほしいなって思いますね。やっぱなかなかないですよ、これだけのボリュームで、こんだけフルカラーでいろいろ詳しく解説してて、さらに全部ですよ、全部に動画つけて解説してますからね、こんなのはなかなかないので、ぜひともです、まあ、一旦手に取ってもらってですね、書店で見ていただければいいんじゃないかなと思います。はい、ぜひ見てみてください。岡崎先生のね、はい、チャンネルも概要欄に貼っておきますので、ぜひともそちらもご覧ください。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.